はい、久方ぶりですよね。そうですね、ご無沙汰してます。ご無沙汰してます。世界一分かりやすい波乗り事業、今日もやっていきたいと思います。終わってなかったんですね。終わんない。だってこれで終わっちゃったら、だってやったーとか思ったらまだまだですよ。やりますか。まだやりますよ。もうやりましょう。じゃあ海洋工事見つけたらそれやることしか僕は考えてないですからね。前回まではですね、アップスンダーまでやりました。あ、はい、横に滑って、はい、だけど、まあ、なかなかね、海で、そういう練習できないと思うので。そうですね、なかなかそういうコンディションになるっていうのは難しいですもんね、はい、うん、でもあれはまあね、スピードがつけばいいんですよね。そうです。そういうわけじゃないんですよ。え、そういうことですよ。スピードがつけばいいんですけど、みんなボトムターンに行くっていうよりはみんな横に走りたがるんですよ。そういう人たちのためにね、その人生を安定させようとしてることしか考えてない、そういう人たちのために今日の動画やりますから、よろしくお願いします。今日は何をやるんですか。今日はですね、スケボーね。多分一度はやったことあると思うんですよ、スケボー。スケボーね、うん。で、あ、ちょちょちょびっくりした。裏表逆じゃないのこれ。これリバーシブルなの。あ、そうだ、はい、そういう T シャツなの。そういう T シャツにしてるんです。あれだ、はい、リバーシブル、はい、これがあ、そういうことオリジナルですよ。あ、オリジナルで、はい、おしゃれで。おしゃれですね。カリフォルニアスタイルってやつですね。ゴールドコースで、ゴールドコースで、はい、だから最先端行ってるんですよ。そんなことはどうでもいいです。じゃあやりましょうか。人生普通に行こうとしてる人たちからしたらそんなことはどうでもいいんですよ。なので今日ね、ちょうどね、僕のファンの、はい、うちのシェアメイトに来て、ヤスト君、今ビデオ撮ってくれてる子なんですけども、はい、その子はアップスンダウンもできるし、ちょい当てもできる。そのスケボーやったことないんで、はいはい、そういう人がね、どういうふうにね、スケボーしてサーフィンの練習、まあ、アップスンダウンとかっていうのをよりよくね、なっていくかっていうのをね。でもできるんでしょ、アップスダウン。そう、できるけどスケボーでもやりたいっていうの。海でできればいいんじゃないの。スケボーでもやりたいっていうから。だから、ああいいや、じゃあこれ波乗り授業の続きやるかなんか。そうだな、ちょっと、はい、ちょっとこういう感じでやるかみたいな。なるほど、はい、じゃあちょっとやってみましょうか。はい、じゃあ安田君よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ一番大事なのがサーフィンをしていると、波がもうここにこういう風になってるイメージしよう。で、波テイクオフしました。立ち上がりました。しゃがんでボートの方まで降りていきます。また右手で水面を触りに行きます。水面触っていったらだんだんボートが浮力で上がっていきます。体も一緒に上がっていきます。波のトップまで行きました。さらに今度は下に降りていきます。で、また上がって、あー、OK、ゆっくり、そこは速い、もっとゆっくり、もちろん今クイックにやりすぎるとこうギュインって上がっちゃう。向こうに向こうに行くような感じ。こういう風に本当にそう、ちょっと浅く上がりやすい。今のキャストはあクイックになっちゃった。これがキュンってこうやってなる、ちょっと戻るの難しい。このまま上げて、そもそも上がるときもっとゆっくりです。あ、いいじゃんいいじゃん。もう波を見るんだ。波だ、お前が行く波はそこだ。で、このまま膝を絶対に、まあ、体を蹴る、この動き、こうやってこう触りに行って、この動き、はい、こうやってあんまこうしてない。ああ、そうで、手はそこまでそこまで、うん、
だから結構手はキモくなりがちになっちゃう。あんまりやり方間違える。だからこう息を切りました。あんまり手切っちゃうとこういう感じになりがち。だからそんな感じになっちゃう。なりがちだよね。だからそうするとあんまりなんかちょっとさ、なんかおねえっぽくないっぽいじゃん。だからそんなにこの手をこう降りてってこのままそこまでこう引かない。そのままで。あのずっともう、ずっと最初はそこくらいでもいいかな。そうそう。定位置に。ちょっとこっち行っちゃうから。あ、だからそこまでこう引っ張らなきゃ、ここのこれぐらいでここにいるまんまでいいと思います。Come on, you get up and skate this motherfucker. You know what I mean? Hey! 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 Japan, this motherfucker, you know what I mean?